君と戦うのは僕だ。どうも皆さん、アンチノミです。さあ本日はデュエルリンクスラジオのお時間です。本日はキャラクター解説、アンチノミーについて、僕について説明していこうと思います。アンチノミーっていうキャラクターがですね、2月の末ぐらいに実装になるらしいんですよ、デュエルリンクスに。で、ここで私は皆さんにお伝えしたい、アンチノミーがどんなキャラクターなのか、そして彼がどれほどの熱い思いを持ってデュエルをしていたのか、これを皆さんにね、ぜひね、お伝えしたいと思ってこの動画撮っております。今回の動画ただ喋るだけですが、めっちゃ長くなると思います。多分最後までぜひお付き合いください。それでは行きましょう。アンチノミーという言葉の意味とは、アンチノミーというのはドイツ語で二律背反っていうのを意味するんですよ。アンチノミーの中に2つの人格が眠ってまして、1つはブルーノちゃん、2つ目はアンチノミーという、このね2つの人格が彼の中にもあるんですね。でブルーノの状態では記憶を失っているんですよ。自分が何者なのかわからない、まあ、要するに二重人格ですね。怖いです二重人格怖い。アンチノミーの状態だと、郵政を守るっていうね、使命に突き動かされてまして、当時アニメが放送されていた時も、ブルーノと謎のホイーラー、ディホイーラーが全く同じ声優さんだったんで、同一人物じゃないかなと推測をされていました。ブルーノのキャラクター解説。ブルーノは、チーム 5Ds のメカニック担当ですね。自分のことを、ブルーノちゃんと、呼んでいる、お茶目な青年です。ガチの天然キャラクターですね。なんか、狩野英孝みたいな感じ。かわいい。一人称は僕。声優は田中裕樹さん。公式データによると、身長めっちゃでかくて、199センチあるらしいんですよ、この人。で、体重が87キロと。で、結構高身長でマッチョっていうね。で、常に目が死んでいると、ファンからは目立ちされております。髪の色がね、見ていただくと分かる通り、青くて、で、マシンオタクなんですよ。で、特に、Dホイールに目がなくて。キモいくらい D ホイールに熱心なんですね。かっこいいけど女子にはモテないタイプ。郵政の、D ホイールとかを改良したり修繕してくれたりするので、まあ、メカニックとしてはかなり腕が立つキャラクターですね。ジャケットの下にね、なんか修繕道具、なんか工具がいっぱい入ってるんですよ。なんかドラえもんみたいな感じで、なんかその自分の服の中からどんどん道具出てくるみたいな感じで、ブルーノの状態では争いは好みません。優しい性格で、で原作中ではね、なんかシェリーになんか襲われた時になんか目が覚醒して、なんか目が赤く光って、なんかすげえ暴力的になるんですよ一瞬。これがまあ二重人格のアンチノミーの、まあ、人格の前触れだったっていう、まあ、そういう描写があるんですよね。アンチノミーのキャラクター解説。アンチノミーとはブルーノの真の姿。実は 5Ds のラスボスゾーンの仲間で未来人なんですよ彼は。要はこの次元の人間ではなくて未来からやってきた、未来人のです。で、郵政君にアクセルシンクロとデルタアクセルシンクロっていう、この2つのシンクロ召喚方法を教えてくれた張本人です。未来では世界が崩壊していて、その崩壊を止めるためにタイムワープをして郵政たちの世界に来ているんですよ。だ、時をかけるおじさんです、この人は。時をかけるおじさんで、ゾーンによってなんかアンチノミーとしての記憶が消された状態で郵政たちの世界に送り込まれてるんですよ。彼は記憶を取り戻して、アンチノミーであることを思い出した彼の本来の目的はアクセルシンクロとデルタアクセルシンクロっていうのを郵政に伝えて、で郵政を新しい境地、まあ、進化ですね、進化の扉を開けること、郵政ので、郵政が進化したことによってアーククレイドルっていう、なんか世界を証明させるモーメントが現れるんですけど、そのモーメントを出現させて、まあ、その要はこの世界を滅ぼそうっていうゾーンの狙いをサポートするっていうのがアンチノミーの本来の目的ではあったんですね。でもちろん記憶を取り戻した彼は郵政の前に立ちふさがるわけですよ。君と戦うのは僕だとか言いながら立ちふさがるんですけど、でもね、郵政と出会って郵政と一緒に戦っていく中で、彼はゾーンの野望ではなく郵政に可能性を感じ、郵政なら未来を変えられると信じるようになるんですよ。郵政を信じて、郵政に全てを託して、最終話付近でブラックホールに飲み込まれて死んでいきます。そんなアンチノミーの思いを胸に、郵政はゾーンとの最終決戦に挑み、そして郵政は見事ゾーンを倒し、
世界を救うんです。ちなみにこの当時優生役を演じた宮下さんは感極まって本当に泣きながらセリフを読んでいたらしいです。彼の使用するデッキはテックジーナス、シンクロ召喚を自由自在に駆使して戦います。有名どころだとテックジーナスハイパーライブラリアン、それからテックジーナスワンダーマジシャン、この辺り。エースモンスターはテックジーナスハルバードキャノンね、デルタアクテルシンクロモンスター、まあ、要はシンクロモンスター3体を使ってシンクロ召喚するというあまりにも条件がきついモンスターですね。ちなみに最近カード化されたところだとテックジーナススターガーディアンというモンスターがいて、アクセルシンクロできるモンスターですけども、アンチノミーをカード化したようなあの見た目のモンスターなんですよ。でこのモンスターの名前も、まあ、スターガーディアン、スターは優勢、ガーディアン守ると、だから優勢を守るという意味が込められています。ここで私がアンチノミーのラストシーンを再現したいと思います。君と戦うべき相手それは僕と、そう言って優勢とアンチノミーの最後の戦いが幕を開ける。この戦いでは負けた方がブラックホールに飲み込まれて消えるという過酷なものであった。デュエル終了後二人ともブラックホールに飲み込まれそうになるが、そこでアンチノミーは衝撃の事実を告白する。ゾーンの仲間なのにもかかわらず、ゾーンの野望ではなく優勢の可能性を信じること、そして優勢にゾーンを救ってくれと懇願する。優勢とは違う形で出会いたかった。そうすれば本当の仲間に慣れていたかもしれない。お前は俺たちチーム 5Ds の俺の仲間だ、ブルーノ。仲間か、この僕も仲間だと言ってくれるのか。優勢、僕はみんなを励ましながらみんなと一緒に戦っている優勢を見ているのが大好きだった。そこに君の無限の力と可能性を感じていたから。ブルーノ、飛び移れ早く。無駄だよ、このコースを抜けた様にはどちらかが消滅するしかないんだ。君たちと過ごした時間は最高に楽しかったよ。何をする気だブルーノ。ブルーブルー、よっしゃ、君は僕の希望だ。アクセルシンクロは光をも超える、光を超え未来を切り開くんだ。行け優勢。優勢、実はこの最後の優勢というセリフは台本にはなかったんですが、田中さんが感情移入しすぎてついつぶやいてしまったセリフです。このアドリブシーンがアニメでは採用されました。この戦いでアンチノミーは優勢にデルタシンクロを教えたことによって、後に優勢はオーバートップクリアマインドという境地にたどり着き、シューティングクエスタードラゴンを真空召喚しています。ちなみにシューティングクエスタードラゴンは本来の歴史上では存在していないモンスターである。優勢が仲間との絆を信じ、ブルーノから受け継いだ思いがあったからこそ新しく作り出すことができた優勢の究極のエースモンスターでした。というわけでいかがでしたでしょうか。皆さん、アンチノミというキャラクターがどんなキャラクターか分かっていただけましたでしょうか。本当にプレイアブルキャラクター化が待ち遠しいです。遊戯王界一熱いキャラクターだと私は思っております。ぜひ楽しみに待ちましょう。行くぞ優勢、見せてあげるよ、シンクロ召喚が終着点ではなくただの通過点に過ぎないということを。